の音楽は結構、まあ、自分が素直に思ったこととか、その場その時その瞬間見たものとかをすごい音楽に落とし込むことが多いですね。始めればいいかなっていうのはすげえビートはすげえいいんだけど、まあなんか内容的にはなんかその、うん、会いたい人がいてでもなんか会いにくい時期だし、うんうんうん、そういう気持ちをなんか確かにね、それはいいな、めっちゃ書きやすい、うん、なんか置かれてる状況、まあ基本的にその書いてあるところからサビの後とか、うん、フリーバースが乗ってきてみたいな流れで作れたらな、うん。あ、いいね、いいね。あ、うん、それいけそうだ、それなら。なんか、いけるっしょ。いけるっしょ。会えるよ。会えたしね。そうだね。一藤くんは、なんかもう、初めましてみたいな、ちょっとよそよそしい感じではあったんですけど、なんか話していくと結構、海外の生活とか多かったり、めっちゃ敬語使うよね、みたいな。っていう、なんかそういうの全然いらないんだよねみたいなことを言ってて、あ、めちゃくちゃいい人だと思って、もうテンション上がって詰めちゃったみたいなとこもあるんですけど、なんかすごい温度感がめちゃくちゃなんか近いっていうか、人に対しての接し方とか、そこはすごいなんか温かみがあるなっていうか、また俺とは違ってすげえ嬉しかったっすね、初めて会った時。リリックがすごいシンプルに伝わってくるっていうか、変に比喩したりとかしてないというか、誰でもわかるワードだったりを使ってあれだけこう見せてくるというか、聞かせてくるっていうのはすげえなと思ったし、俺もなんか真似じゃないけどすごいなんか勉強になるっすね。あ、もっとそぎ落としていいんだみたいな、もっと言葉シンプルにしていいんだみたいな、それはすごい思ったっすね。なんかバギメンバギメンっていうのはワンピースの、あ、そうなんだ、バギーから取って、いや一緒だなと思ってでもなんか全然キャラも違うし全然違うとこから取ったんだろうな。いやマジで意味わかんないきっかけなんだけど、なんかすげえ中学校かな、なんか俺中1の冬ぐらいからなんかリリックだけ書き出したんよ、はいはい、12秒満載で、はいはいはい、でその時なんかすげえこう鼻とかめっちゃこういじってて鼻が赤くて、そっから撮ったよ。あ、なるほどね。そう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 、そうなんだ。一番好きなキャラとかじゃなくて、はいはい、まあそれはそうです。バギー好きな人はあんまりいないもん、ね、あんまりいないよね
いっちゃん好きなキャラはウソップだね。あ、ウソップなんだ。ウソップ大好き。オッケー。ちょっとやってみようか。切りました。うん。それでいいかな。へえへえ、うん、はい、俺はたまに思う。ちょっと水もらっていいかな。あ、どうどうどう。そっち割れてる。いや、あ、割れてはないかな。めっちゃ近いね。でかいよね。うん。もうちょっと。ここでこんな耳元なんだ。ムチなんか声出してる。へえへえへえ、俺はたまに思う、形見えぬ恐怖、手繰り寄せるロープ、その先あるホープ、退屈な夜、雨が降る、うまくいかねえこと続く、絶やさず歩く my way、 ライフ終わるまで、吐いたみたく頭にまで来るペイン、ロキソニンと体いたわり、飲み込むセルベックス。すいません、え、全然わかんなくなっちゃった。いや、これね、全然聞こえなくて、何が起きてるか分かんないんだよね。バリバリバリ、バリバリバリって。ね、現実と重なればいいのにな、心ざーざーと目が、もう一小節前でもいい。あ、オッケーオッケー。じゃあ行きます。一藤君とは以前にも一回トゥーホンズシティの企画でライトウィールっていう曲でやってるんですけど、それは結構俺主導というか、俺が先にバースを書いて、で一藤君に後から色つけてもらったっていう感じだったんですけど、今回のはどっちかっていうと一藤くんがもうバーストフックを書いてくれて膨らませやすかったっていうか、やっぱライトビルがすごいいい曲、自分もめっちゃ好きだしだったんで、やっぱそれもそれを超えていかないとなっていうプレッシャーもあったんで、結構全然浮かばなかったんですけど、一藤くんがそういうきっかけをくれたっていうか、コロナってワードとかを使わないですごい表現できてるというか、だから俺もそれにまあ乗っかって、なんかいい相乗効果で曲が作れたのかなと思いますね。めっちゃ好きっす、この曲。疲れました、ありがとう。めっちゃいい、いい曲にさせてもらった。最高です。あ、終わりましょう。いやー、お疲れした、マジで最高です。ちょっと、ね、るわ、延長延長せず済みそうだね。帰りだけ寝ないようにね。寝ないように、寝ないように、寝ないように、マジで特訓するぐらい。しない、部屋の中、君と絵を変える場所を見つけ、一息ずつ部屋を変わっていく場面でも会いたい、皆は長いほどでかいはず、今不明のファンカヌグマブ。I'm feeling down now、 夢が現実と重なればいい。